今回は運動が苦手な方、痩せるために何かしなければいけないなって思ってる方におすすめな厳選されたメニューを数種目紹介しています。動画を見ながら真似をしながらやってください。今回のメニューを全部行うことで弱い筋肉、気になる姿勢、出やすいお腹というのが改善されてきます。頑張って最後までやった方、痩せるために一歩前進できます。頑張ってみてください。それでは紹介します。それでは20秒間いきます。スタート。こういう感じです。かかとを後ろに出す感じ。あと半分、お腹をしっかり持ち上げて、お尻を締めて頑張って。オッケー。1セット目からね、なかなか辛いですね。かかとを後ろにしていくと、だんだん肘の位置とつま先の位置が離れていくので、耐えれる方はそれで耐えて、辛い方はね、また少し前に戻ってもいいです。引き伸ばされるほど辛いです。2回目いきましょう。それではいきます。スタート。後ろに下がった分戻る。あんまり前に戻らずに、かかとを出す、落とすって感じです。頑張って。 OK。 ふぅ。あと1セット。だんだん疲れてくると腰が反れ出すんで、腰が反れて腹筋に効かない感じがしてる場合は、そのまま続けてもあんまり意味ないので、お腹を休めてまた動画を見てチャレンジしてください。いける方はいきましょう。ラストいきます。スタート。しっかりお尻締めて。かー、引く。あと少し。 OK。 だー、いきます。スタート。こういう感じです。これはね、腰痛の改善にもおすすめです。あと少しです。できてますか？はい、 OK です。ちょっと休んだらもう一回いきます。あんまり連続でいくと腹筋疲れすぎて動けなくなってくるんで、ちょっと間を空けてね、行うのが効果的です。2回目いきましょう。スタート。足を使って上がるっていうのも、腰を丸めるだけ。普通の腹筋よりね、簡単ですよね。どうですか？ OK。 あとはもう一回です。ちょっとお腹疲れてきましたよね。上がるときに腹筋にグッと力を入れるとね、簡単に起き上がれます。ラスト意識してください。いきます。スタート。起きるときにね、グッと腹筋意識して、グッっていう感じで、足よりも腹筋使ってください。グッグッ。 OK。 お腹伸ばしていきましょう。あと、こういう感じです。ぐーっとお尻を締めて、足つりそうな方はたまにつま先にしてもいいです。これでしっかりね、足つった、足つった、足つった、 OK。 かー、足つった。あー、30秒間足を動かしてください。それではいきます。あと、体はね、しっかり真横にして、股関節からつま先を上向ける感じです。こういう感じで、これ結構ね、お尻結構疲れるんです。頑張ってください。これあんまりね、使わない筋肉使ったり、股関節がね、内側で O 脚 X 脚の方はね、結構これ辛いと思います。OK。 反対向きいきましょう。それではいきます。スタート。あー、地
地味にきつい。足はね、できるだけ高い方がいいです。しっかりね、集中してつま先を上向ける。あー、無事。やっぱりね、体ってね、左右歪みがあったりするんで、辛い方があると思います。こっちむずい。関節から開かない。よし、 OK。 はい、今度は上向きで足伸ばします。腰痛い方はね、ちょっと膝曲がってもいいです。ここからお腹をへこませて、こういう感じでね、ももを引き寄せる感じで腰を丸める。骨盤を立てるっていう動きを癖づけます。この30秒間いきましょう。スタート。つま先しっかりね、上向けるとしっかりストレッチもできますんで、お腹をへこませて、おへそを自分の顔に向けるイメージです。しっかりこれでね、腰のストレッチと腹筋使う感覚身についてきます。腰がちょっと痛い。よし、 OK。 はい、最後はスリープデッドバグです。寝たままで足を楽に持ち上げます。上体少し起こします。このままキープ。スマホ持たなくていい方は万歳です。これ30秒間やっていきましょう。ちょっと辛いですが、息はできるだけ長くふーっと吐き続けてキープしてください。手足の力を抜く感じでキープです。それではいきましょう。スタート。息をふーっと長く吐きます。頑張って。足の力はできるだけ抜いてください。つま先少し開いた方がね、足の力が抜けるんで。あと少しです。頭つらい方もっていいです。頑張って。 OK。 かーい、てさあ、2セット目頑張っていきましょう。それではいきます。スタート。頑張って、息長くふーっと吐きながらね、お腹をどんどんへこませてください。あー、2セット目はつらい。お腹がもう疲れてる。頑張って。あー、かーっと少し頑張って。きゃー、きつい。おー、あー、きつい。きゃー、だー、うわー、かー。3セット目やりたくないですが、頑張りましょうか。力を合わせていきましょう。それではいきます。スタート。うわー、かー、きつい、きつい、きつい。これだけ手振って、手振って、あー、手振ったらもっとつらい。つらいぞ。ああ、まだ時間がある。喋る余裕がない。だー、スリップデッドバグ。頑張りましょう。いきますよ。スタート。このままでキープ。結構ね、これね、バランスがいるのと、そして指の力が結構いるんで、足がね、すごい疲れてくると思います。足指が疲れると思いますが、頑張ってキープです。すでに足指が疲れてきてる。横から向くとこういう感じ。かかとの上に座るだけ。これ結構ね、マジでね、体が前に行った時にね、足指にすごい力が入る。1分つらい。いやー、しかも周りがなんかうるさい。うわーうわー、指が、うわー、めっちゃ指が疲れる。やばい、足指に限界が来てる。かー、これね、キープ。うわーく、うわーく、うわーく、 OK。 かーかー、指が、足指が効いた。
ヤジロベエを行ってみましょう。これは片足1分です。それでは行きます、スタート。これでね、足を動かしたりしてバランスを取りながらキープです。いつも浮き指の人は今割と指にね、キュッと力が入ってる感じないですか？ちゃんと足の指で地面をつかむ感覚が今あると思います。この感覚がね、すごい大事です。ヤジロベエがね、これバランスがね取れにくいよっていう人は今取れやすいと思います。この重心がすごく大切です。もしね、バランス取れる方は体を動かしてみてください。こういう感じで、そしたらね、しっかり足裏の重心が取れてると思います。少しです、この重心をね取れてくると様々な、 OK。 それでは反対足いきます、スタート。どうですか、ちゃんと指に力が入ってる感じしませんか？浮き指だったよって方はね、ちゃんと指に力が入ってる感覚が分かると思います。これでバランスを取ってください。実はね、歩くときってあんまり筋肉使ってなくて、こういったね、バランス取ることした方が筋肉ってたくさん使われてるんです。ウォーキング50分相当、たったの2分ですので、こういったね、バランス取りにくいことたまにはしてください。全然バランス取れないよって方はね、すごくね、筋肉の衰え、そして筋肉を使う伝達が遅れてきてるので、こういったことをね、たまにはしてください。少しです、よし、 OK。 それではいきます、スタート。瞬発的に腹筋に力を入れてください。肩甲骨が上がらないように腰だけを丸める感じです。おへそを上向ける感じで腹筋を使います。しっかりお尻を締めて、あと少しです。はい、 OK です。それではいきます、スタート。こういう感じで手足を下ろすっていうイメージよりも、腹筋を使うから体が下がるっていうイメージです。しっかり手足を遠くに伸ばす感じです。体がすでに熱い、一回ずつしっかり腹筋を使ってください。長い、しっかりお尻を締めて、あと少しです。頑張って、 OK。 腹筋と体の後ろ側の筋肉が弱ってくると、手足の動きがバラバラになることがあります。初めのうちはしょうがないです。それでも1分間続けてください。今度は今の反対側です。頑張っていきましょう。いきます。スタート。手足持ち上げたら、腰を丸める。ちょっとね、初めのうちは、フォームが難しいかもしれませんが、身を見まねで、クリアしてください。あー、きつい、あー、動きが、手足の動きがバラバラになってくる。つらい、頑張ってみんなも。汗が出てきた、歩くよりいいですよ、これは。ああ、うお、うお、
あと少し。うおー、きつい、頑張って。あー、かー。それでは30秒いきましょう。スタート。しっかり吐いてください。これだけでね、結構体がね、ぷかぷかになります。あと少しです。よし、 OK。 反対も同じようにいきます。スタート。体を反らして、結構ね、右左やりやすさが違うと思います。これ毎日やってたらね、左右のバランスも良くなってきますんで。よし、 OK。お疲れ様でした。今回全部やった方、優秀です。好きな種目だけやった方、それでも一歩前進できています。毎週土曜日にこのような動画を配信してますので、1週間分まとめて週末にやろうかな、休みの日にやろうかなって思ってる方は、タートルフィットネスで検索してチェックしてみてください。各種 SNS もやってますんで、よかったら説明欄から見てもらって、リンクのフォローしておいてください。グッドボタンもお忘れなく。今回もご視聴ありがとうございました。